里崎チャンネル。ジョッ。こんにちは。なんかちょっと最近あるプレーでちょっとざわついてるんですよ、ね、はい、するらしいですけど、あのこの前、はい、あの25日のヤクルト巨人戦で起きた、はい、銃刀など盗塁に巡っての、はい、暗黙のルール、はい、どうやねんっていう暗黙のルールでも、はい、そんなこと起きたんですねあのなんかお仕事されてて見てなかったんですか。解説してたんです僕、はい、その日ちょうど球場で、はい、25日、はい、フジテレビの副音声で、うん、あなたとザキヤマさんと、はい、これ YouTube のアーカイブにも残ってますけど、ね、めっちゃ面白かったんですよ、はい、で、うん、終わってで夜総チェックやってるから試合見るじゃないですか、はい、んだらおーってなって、はい、ざわついてて、うん、あ、こんな起きてたんやと思って、はい、解説中は全く気づかなかったです、うん、そもそも知らなかったです銃刀が起きたことが、うん、だって、うん、多分その8回ぐらいらしいんですけど、はい、その時は多分ねアイドル誰が好きかっていう話かで僕は南野陽子さんにだから誰に会えて一番嬉しかったですかみたいな、はいはい、この業界入って今まで で、うん、誰が一番会った人で一番嬉しかったですかって言って、はい、僕はもう南野陽子さんに会って一番嬉しかったと、うん、もう他に会いたい人いないって言っていないんですか。いない。ええー、でザキヤマさんも言って、はい、会って嬉しかった人とかっていう話をしてて、はい、たんで知らなかったですね。試合見てなかったんで後から振り返ってみて、あ、こんなことあったんだあったんだみたいな。で、なんかざわついてるじゃないですか。はい、それを今日は、はい、里崎が解説したいと。はい、だからまあその時の出来事といえば、うん、まあ、25日のヤクルト対巨人戦に、まあ、ジャイアンツが、はい、8対2と6点リードする中、ワンアウト1、2塁であのダブルスチール、はい、モタと吉川のダブルスチール で、はい、でその後重信も盗塁してるんですよね、はい、で、まあ、これが、まあ、暗黙のルールに違反してるよっていう、はい、こんな点差ついて盗塁するなんて、まあ、非常識やっていう人たちと、はい、いいやろっていう人たちで盛り上がってるんですけど、はい、まあ、もう最初に僕の結論言っていいですか、はい、暗黙のルール、うん、は?みたいな何やねんみたいな。なんで今回のプレーで言えば別にダブルスチールしてもいいだろうっていう話ってことですよね。いや僕はね、うん、そのまず、はい、じゃあ暗黙のルールを勉強しましょう、うん、はい、まず暗黙のルールなんてそんなあるんですか野球の中で。あるんですよ。で、まあ、そもそも、はい、日本にはそんな文化なかったんですよ、はい、そもそも、うん、アメリカからです。あ、結構アメリカからです。じゃあメジャーは結構暗黙のルールがいっぱいあるってことですか。メジャーは、まあ、僕も知らないことが、まあ、知ってることもありましたけど、はい、あ、これもダメなんていうのがありましたけど、はい、まあ、メジャーはその、まあ、アーリントンルールって言って、うん、まあ、野球のルールに記載されていない選手間の不分の掟っていうのが、はい、まあ、存在するんですよね、はい、で相手チームの誇りを無視し敬意を欠いたプレーには容赦なく報復が待ってます。ドーンっていう、そうなんだ。昔だとコリジョンなかったんで、はい、スライディングでガコーンって足蹴られたりとか、はい、そういうのが、まあ、待ってるんですよ。へー。でそれの、まあ、例えば、まあ、選手たちは特に相手チームに敬意を払ってプレーすることを大切にしていると、はい、例えば得点差のついた試合でバントをしたり盗塁をしたりして追い打ちをかけるようなことを良しとしないと。へー。貪欲に取りに行っちゃダメなんですね、はい、相手を顧みず、はいはい、その個人記録に執着してプレーするのを意味嫌われるんですよ。あー、なるほど。だからまあ自分の記録出すために、うん、もうお前死にたいにまだお前蹴るんかみたいな、はい、傷口に死を乗り込むかみたいな相手に敬意を払うことを良しとされてないんですよ、アメリカはね。で、まあ、その例えて言うならば、はい、これ暗黙の了解ですからね、はい、何もルールに記載されてないんですよ、はい、で、1位と、はい、大差がついた試合で勝ってるチームはボールカウント、はい、3ボール0ストライクから打ちに行ってはならない、はい、そうなんですかもう見逃しです。でこれをちょっと先日、はい、メジャーで若手でこれを破って、はい、ホームラン打っちゃって、はい、で、大問題になってたんです、あっちでは。問題になっちゃうんですか。ああ、ふざけんなおらーみたいな。で、そのホームラン打ったチームの監督も、はい、若手で、まだ勉強不足で、あのちゃんと教育しときますみたいな、これは間違った愚かな行為だったみたいな。だってヒット打ちたいじゃんと思っちゃうけどな。それダメです、もう傷口に塩塗り込んじゃうんで、それも暗黙のルールで、はい、で、もう一つ、はい、大差がついた試合で勝ってるチームは盗塁してはならない。盗塁ダメなんですか。盗塁ダメです、もう傷口に塩塗りちゃうんで。で次、はい、ピッチャーのノーヒットノーランや完全試合が継続中に
バントヒットを狙ってはならない。おお、そう。だからもうノーヒットノーランじゃさせてあげようみたいな感じになるってことですか。いやだから打ちに行ってヒットにならないけど、そういうバントとかしてそれをバントヒット狙ってそれをその阻止するとか残りはダメ。なるほどなるほど、はい、打ちに行ってっていう、うん、ちゃんと打てと、はい、で次ピッチャーはデッドボールをぶつけても謝ってはならない。え、日本いつもこうやってやるの。それはダメです。え、でもそれ敬意払って、どういうことですか。それはね、敬意を払ってるとは言い難いね。誇りってことですか。だから弱みを見せちゃいけないらしいです、デッドボールだったからって。あー、なるほど、うん、だから矛盾してることが出てくるんですよ。はい、敬意を払ってやっていけないことの中でいきなり、はい、自我を守るっていう。そうですね。え、今悪くなりましたけど。で、うん、暗黙なルールですから。はい、だから松坂とかがメジャー行って、はい、デッドボール当てて帽子取って、はい、癖でね、で、うん、めっちゃ怒られたっていう。へ、何やってんのみたいな、弱みせんじゃねえよみたいな。そこは強気でいけっていうことなんですね。避けなかったやつが悪いんだよみたいな、はい、って感じらしいんですよね。へー。で次、ピッチャーが打者を抑えた時、はい、派手なガッツポーズをしてはならない。また日本とまただいぶ違いますね、うん、だからもうオリックスの榊原とかは、はい、もうダーってやったら、はい、次のイニングで吉田正尚にドーンってなります。だからもう毎回やってたら毎回ドーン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 いかれてもう乱闘。吠えたりするじゃないですか。まあ、アウト。ドーン。え、じゃあもう本当三振に取ったとしてもクールにないときはね。そうっていう、まあ、もう普通に、だからこうとか、はい、あーとかでやったら、まあ、アウトですよ。そうなんですね。でそれでゲームセットの場合、はい、次の日当てられます。そうなんです。はいはい。で打者がホームランを打ったとき、塁、はい、間をゆっくり走ってはならない。へー。打った後、はい、歩いたらドーンっす。え、全速力で走れってことですか。普通に、もう普通にもうだからこうゆっくり、ああどうやみたいな感じで言ったら、はい、もうピッチャーが三塁回ったぐらいで詰め寄られます。おらぁ走るなぁって。へー、結構見ます。あ、そうなんですか。そういう光景、はい、だからもう塁間ゆっくり走っちゃダメです、ホームランって。へー、もう侮辱行為です、ホームラン打ってんのに。うん。で次、はい、打者がホームランを打った時に派手なガッツポーズをしてはならない。あ、よくねこうやってやりますけどね。派手なのだ、だからよしとかいいです。なるほど。こいです。とかわいいです。派手なのはダメです。ここまで行っちゃったらダメなんですね。あ、アウトですね。ここですね。はあ、はあ。サヨナラホームランとかだったらいいと思うんですよ。はい。はあ、でもそういうのもダメです。なるほど。はあ、そう、もうやったった日には次の打席回ってきたらドーンって。ドーンって。で、はい、次。これ知らなかったんですけど、はい、連続本塁打の直後の打者は初球を打ってはならないっていう。はい、え、なんでですか。だから多分、3番がホームラン、4番がホームラン、はい、2者連続ホームランを打って、5番バッターは初球打っちゃダメなんですか。え、なんで初球打っちゃダメ。よく、これはよく分かんないんですけど、はい、それはもう敬意を払うんですよ。暗黙のルールですから。はい、暗黙のルールってよく分かんないやつあるじゃないですか。はい、え、その初球っていう意味は何なんですか。初球ストライク取ってから行こうっていう。でもそんな意味ですか。ストライク取るの困ってんだからみたいな、っていう暗黙のルールが、はい、これが主にあるらしくて、はい、タイザーの試合っていうのは基準ははっきりしなくて、はい、5、6点差かなみたいな、ふわっとしてる。あ、じゃあもしじゃあイニング中に4点差だったら盗塁していいけど、うん、5点ぐらい開いてきたらストップ、もうしちゃいけないかなってなる。そうそれはもう暗黙のルールですから、空気を読んで。へー。これが主なルールなんですけど、うん、だから昔9者連続三振を止めるのにバントしに行ったとかっていうのがあったよね。それ、はい、やったらアウトですね。そうですね、メジャーだったらアウト。だから昔からそんなないんですよ、日本には。はい、日本の、これはだからアメリカの文化じゃないですか、うん、相手を敬意を払ってってやるのが文化だから、はい、この 5、6 点差っていう曖昧なそのルールだったとしても、うん、もう体に染み込んでるんですよ、子供の時から、はい、そういう教えの文化なわけ、アメリカっていうのは、はい、だからそれを知ってるからって全員が共有しててやっていくから、はい、もし誰かが間違ったことを犯したとしても自軍の選手、監督もそれに対して教育し直したり相手に対して謝る。でもこれが普通、はいはい、なぜならそれが文化だから、うん、そうです。でそれを日本に持ち込む、うん、はみたいな。もうそんなやめよう、暗黙のルールだっていらないやろみたいな。だって日本でどちらかといったらまた正反対じゃないですか。そう、日本の文化っていうのはもう最後の最後まで全力で戦い抜く美学っていうのがあるじゃないですか、はい、これはもう文化、これが日本人のいい悪いは別として文化じゃないですか、はい、最後の最後まで頑張る、うん、100点差つこうが最後の最後まで諦めない、はい、
っていうのが良しとする文化であり、それを美学と考えるのが日本人ですか。やっぱり点差開いてる時にちょっともう手抜いたりするとやっぱすごい、そうそう、もう最後までちゃんとやれよってね、うん、逆に言うと日本人の相手に敬意を払うっていう精神っていうのは、はい、最後まで必死で戦ってあげることが敬意。あ、そうですね。どっちかっていうと、うんうん、手を抜かないで、もう圧倒的な力の差があったとしても、はい、最後まで手を抜かないでちゃんとやることが敬意って言われてるじゃないですか。そうですね。逆に手抜いた時は、はい、子供の時から逆に怒られるパターンじゃないですか、はい、僕とか小学校の例とかでもアンカーだったわけですよ、はい、であのチームが大差で勝ったから、うん、最後もゆっくりイエーイみたいな、はい、先生から、はい、みんながつないで最後来たんやから、なんで最後まで全力で走れへんねんよみたいな、うんうん、っていう、だから最後まで全力でやるっていうのが、それが相手に対しての一番の敬意リスペクトやっていう文化やと思うんですよ。正々堂々お互い全力で戦うっていうのが美学であって、はい、それだったらもうコールドでいいや。ああ、最後まで戦う必要なくないですか、そこまでして。そうですね、うん、はい、うん、そんななんか暗黙のルールみたいな、いやこれ賛否あると思いますよ、はい、賛否ある中であえて自分の意見を言う、これが里崎チャンネルのさ、はい世の中をざわつかせよいやだって僕はそう思うんですよ、はい、そうですね、はい、そんな、うん、日本人の美学に文化、そんな文化ないやっていう、うん、で盗塁した。でしかもこの、はい、そのヤクルト巨人戦の盗塁は盗塁っていう記録ついてるんですよ、はい、で昔っていうのは日本はどんな状況、10点差だろうが100点差だろうが、はい、ファーストがベース離れてようが何回だろうが盗塁したら全部記録になってたんですよね、はい、盗塁っていう、はい、だからお前こんな10点差で盗塁しやがって、こっちは何も警戒してないのに、はい、お前そこまで盗塁を取りたいのかよ、ふざけんなよっていうのがあった。その気持ちはすごいわかるんですよ、はい、でそれによって僕はキャッチャーだからキャッチャーの盗塁阻止率も下がるんで、はい、ファーストも離れて大差で10点差で盗塁して、はい盗塁1みたいな、うん、こっちは盗塁されたから1分の0みたいな、はい、盗塁阻止率下がるやん、ふざけんなよみたいな、うん、っていうのがあるんですけど、はい、今はルールが変わって、はい、そういう大差がついてファーストがベース離れて相手が警戒してない中盗塁しても記録にならないんですよ。え、盗塁つかないんですか。ただ進塁っていうだけで。あ、そうなんだ、はい、あ、知らなかった。だから勝ってるチームっていうのは記録にもならないから、はい、そういう時って走らないんですよ、うん、え、何点差からとかあるんですか。だからもう相手が警戒してない時。え、警戒もしてませんよ感が出てる時ってことですか。いや、だからファーストがファーストベースからついてない牽制。あー、なるほど。もう後ろ下がってて、はい、で、これが勝ってるチームで、はい、負けてるチームの場合はつくんですよ、盗塁が。でも勝ってるチームでそういう状況でピッチャーも牽制しない、はい、キャッチャーもセカンドスローしないっていう状況で、これが1点差2点差とかだったらつくんですけど、はい、これも多分記録員のさじ加減やと思うんですけど、5点差とか6点差とかついてたら、はい、アナウンスでも今のは盗塁記録されませんって言って放送席とかでも流れるんですよ、はい、っていうぐらいだから走らないんですよね、もう記録もつかないから、はい、だからその中走ってもこっちに痛んでないから、うん、まあまあ別にいいじゃないですか、はい、でしかも4点差5点差6点差何点なのっていうのが日本人の感覚ですよね。ちょっとふわっとしてますね、まあ、何点からが良くて何点からがダメで、うん、何回からが良くて何回からがダメなのって、はい、多分思うと思うんですよ、うん、全員が思います。それがまず根付いてないんですよ。そうですね、まあ、こういう暗黙のルールっていうのはどうなのっていうのがやっぱ少ないと思うんですよ、はい、だからアメリカはそのアーリントンルールが成り立つと思うんですよ、はい、それに対してどうなの、え、何点なの、何回からなのって多分誰も言わないと思うんですよ、はい、日本人って何回までだったらダメなんて絶対言うじゃないですか。いや、だルールちゃんと決めてほしいと思っちゃいますね思うじゃないですか、はい、でもルール決めたら、うん、暗黙のルールじゃないじゃないですか。そうですね、ただのルールですね確かに。だから僕はもう、日本にはこの暗黙のルールは向いてないですよ、やっぱり、うんうん、逆に、はい、いらんやんっていう。え、私だってそもそもそれを取り入れるんだったら、はい、全部取り入れよ、うん、何にちょっと中途半端なところだけ取り入れてるみたいな、うん、そうですね、盗塁とか、うんうん、ね、あの昔ヤクルトの藤井秀悟が、はい、点差ついてて打っちゃって、はい、ピッチャーなのに、うん、でめっちゃヤジが飛んできて、何打ってんやみたいな、お前わざと三振やろお前、はい、っていうのとかがあったとかもあるんですけど、はい、ふわっとしてそこもふわっとしてるじゃないですか、うん、じゃあもしもうこれ、はい、僕は、うん、あの極端な人間なんで、はい、これを推奨します、はい、その暗黙のルールやるんだったら、うん、メジャーと全く同じように、うん、ガッツポーズ、ゆっくり走る、パフォーマンス全部禁止でもそれちょっとなんか味気なくなりますよねだってそもそもね、はい、相手に
敬意を払うっていうことが大前提じゃないですか、はい、の暗黙のルールでしょ、はい、それは OK なの逆にじゃあアメリカはそこもダメですけどね。でそうなってくると、まあ、オリックスの榊原とか、はい、俺は好きなんだけど、いや私も見てて気持ちがいいんで、全盛期のマー君とか、はい、いや結構則本投手とかがあったりしますよね。とかは、うん、もう今楽天だと浅村がドーンになります。わあ、なんかでも日本の野球ってメジャーとはまたやっぱ違うじゃないですか。いや文化が違うから。だってあの観客のファンの応援スタイルが違いますし。それをそうなんか都合のいいところだけ取り入れて、うん、都合の悪いところは取り入れないっていう、そもそもの元がなく なくなってるじゃん。うんうん、だから取り入れるんだったら、はい、さっき言ったとやつは全部取り入れる。少なくても大差がついて、はい、ボール先行したらバッターは打っちゃいけないとか、うん、っていうのもで連続ホームラン打ったら初球振っちゃいけないとか、はい、っていうのも取り入れてやんないと。でも絶対文化に根付いてないじゃないですか、うん、だったら全部やらないでほしい方がやらない方がいいじゃん。いいじゃん。だってもう、ね、うん、だってもうそんな日本人ってそういうタイプじゃないもん、うん、はい、いやだから、だって全力でやるのが、うん、はい、礼儀だから。いやそうですよ。えだったらやっぱ大差開いてても、うん、なんか果敢に盗塁を取っていくとか、うん、だったらもうじゃあ今日はすごい調子がいいから20点取ってやろうとか、うん、そうそうそう、最後まで行こう、ね、うん、最後まで全力でやることの美学がやっぱ日本人にはあるわけよね、はい、だってマラソン大会とかでも最後のドベの選手が最後まで頑張ってることを頑張れってなるじゃないですか、うん、はい、運動会とかでも最後の子を応援したりするじゃないですか、最後まで頑張れみたいな、はい、こう最後まで頑張るっていうことが日本人の美学だから、うん、勝つとか負けるとかじゃなくて、はい、それはもう最初からそうですね。暗黙のルール、暗黙の、はい、しかもこれで、ね、あの、はい、2軍とかだったら、はい、2軍にも適用されるかどうか気になるでしょ。ああ、どうなんですか。2軍は逆暗黙のルールで、はい、育成の場だから、はい、OK にしようとかっていう謎の暗黙のルール、もうどんどん走っていけみたいな。そうだって、だからそれが練習になるわけじゃないですか、はい、うん、だから何点差ついても盗塁 OK とかっていう逆暗黙のルールが多少存在するんですよ。へ、はい、いや分かんないでしょ。よく分かんないです。なんかふわっとしてて、うん、それなんでかっていうと、はい、そもそも日本人に馴染まないんですよ。そうですね。だ多分、うん、アメリカはマイナーでも、はい、もしくはハイスクールでも、うん、リトルでも、うん、全部暗黙のルールだと思うんです、うん、ああ、だからもう生まれて野球を始めた頃からみんなそうやって、みんなそれが、ああ、それがもう子供の時からの暗黙のルールだと思うんですよ、はい、スポーツにおける、うん、え、甲子園そうですっけ。いやもう甲子園をそれを甲子園で起きた時に批判しますっけみたいな。いやもう甲子園なんて頑張れが、ね、頑張ったほど、うん、なるじゃないですか。で俺は、まあ、まだそこまでアメリカのこと詳しく分かんないから、うん、ひょっとしたらハイスクールとか違うかも分かんないよ、はい、でも多分俺は、うん、アメリカの文化としてハイスクールもそうだと思うの、まあ、もう国民性とかそういうのもやっぱ関わってきますよね。そうそう、いきなりメジャーになってから、うん、マイナーはいいけど、はい、メジャーダメはないじゃん、うん、はい、そんな切り替えれないじゃん、うん、って考えたら、はい、それがもうず子供の時からの文化やと思う。アメリカは、うんうん、高校野球言わないじゃん、はい、プロだけ社会人の都市対抗のトーナメントとか、はい、もうあの10点でも20点でも取りに行くよ、うん、そんなやつ1回負けて終わりだからね、うん、でこれ日本シリーズも暗黙のルールありますかね。おクライマックスも暗黙のルール存在してやりますかねっていう。でもその 5,6 点差って意外とひっくり返すゲームとかってあるじゃないですか。全然ある全然ある。だからそこでじゃあ今5点開いてるからもうじゃあ果敢に走りに行くのやめようってなった時に、うん、もしかしてそこで走ってればもっと追加点、うん、取れたのに、そこで行かなくて逆転されて負けてもいいんですか的な。いやそうですよねってなるじゃないですか、うん、でも日本って、はい、多分アメリカは多分ワールドシリーズでも、はい、ひょっとしたら俺はそこまで知らないけど、はい、ひょっとしたら、うん、アーリントンルールは、はい、全てのカテゴリーの全ての大小かかわらず試合に多分適用されると思う、はい、もうルーティーンだからっていう。ああそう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 、根付いてるから、はい、そんなことしないと思う、うんうん、でも日本って日本シリーズ OK 言い出すやんそういう大事なところは OK やんじゃん、OK、クライマックスせえ OK、はい、もうそれじゃあかん、それはち、それは分かんない。いや それはもう暗黙のルールじゃん、あの、真似ちょっとメジャーに取り入れちゃよっかなみたいな、うんうんうん、だからもう日本はね、うん、暗黙のルール、試合の中のこと、はい、やめよ、もう
いいや、うん、別に、はい、それがいいと思ってたら、うん、勝つためにね。いやもう貪欲に戦ってほしいなって。でそういうなんかまどろっこしいのも、うん、結局は全員に浸透してないから、はい、曖昧じゃんね。そうですね、うん、でやるとなったらもう全員に染み込ませないといけないんですもんね、うん、だから今回の議論でも賛否が起こるじゃん、はい、うん、でもアメリカのやつそんな賛否起こってないもんね。そうですね、打ったやつ悪いみたいだ。あのだって自軍の監督が、はい、あれはダメだっつって言ってんすもん。そうですよね、暗黙のルール違反した人だけがもうね、うん、そうそう、でで今後そういうのしないようにしよう、はい、あそういうのあったんだとか知らなかったとか、うん、あこれもダメなんだっていうのを勉強していって、うん、それが成り立つわけですから、うん、日本はそういうの違うっすもん、うん、だからもう暗黙のルールは廃止だね、はい、廃止で廃止っていうかもう暗黙だから、はい、だから暗黙のルールに従わなくていいですよっていう。俺はいいと思う、うん、もう日本は最後まで全力で、はい、必死で戦い抜こう。それが多分一番すっきりすると思う、うん、はい、いやなんかシンプルですよねその方が、うん、だってなぜならそれが日本人だもん、うん、